まずは AI で好きなキャラクターを作成します。部分修正で目と口を開閉したのも作成します。Photoshop で背景を削除します。フィモーラで口パクアニメを作ります。おお、私が話してますね。今度は話さないパターンですね。背景にグリーンバックをつけて書き出します。動画の字幕から音声を作成します。口パクなしとありの動画レイヤーを追加します。クロマキーと大きさを設定します。音声がある部分をカットして完成。